事情を持ち、各々が野望を秘め、我らは今ここにいた。これより我らは本格的に行動を開始する。狙いは1尾から9尾までの美獣。苛烈な相手だが、必ず全ての美獣を集め、我ら暁の待望を実現する。そのための10人だ。失敗は許されない。皆心しておけ。